4回のあらすじ。いわき区民がブチギレて、弁護士に相談をし始めました。いわき区民さん、国にもスマブラにも参加できないいわき区民さん。そんな彼がサムネイルの回でしたね。そもそも私たちってなんで冒険しているんでしたっけ。投稿期間が空きすぎて最初の目的を忘れてしまった投稿者の図。というわけで軽い今までのあらすじを。遭難しアルフ君一同に助けられた折り回し。しかし帰還した折り回しに社長から仕事が与えられる。雪で乗ってったドルフィン号のパーツ回収してきて。こうしてオリマーとルイのドルフィン号回収の旅が始まるのだった。あらすじ終了。もう発売から約1年。時の流れとは恐ろしいものですね。さてさて少し話は逸れてしまいましたが本編始まります。ゆっくりしていってね。パーツを目的地まで運べ。なんて気揃いのエリアのようじゃな。区民が増やせないのであればとにかく慎重にパーツを運ぶしかないのう。作業9日目。反応を頼りに洞窟内を探索したところ、クロノスリアクターを発見した。泥だらけだが、故障はしていないようだ。これなら本当にドルフィン初号機で矛盾性に帰れそうだ。なぜこんな地中深くにといった疑問は残るが、とにかく慎重に地上に運び出さなければ。9日目。またまた発見。二つ目のパーツ。なるべく急いでほしいのじゃ。なるべく急いでほしいそうですよ。もうこっちは大変だっていうのに、もうちょっとねぎらってほしいものですけどね。今日はちゃんと二人で探索スタートだな。このパーツも初号機の大事な動力源。回収できればまた一歩前進だ。本日は目の前にあるこのパーツを運んでいくことが目的みたいですね。オニオンも見当たらないし、花を使って色を変えたりする必要があるみたいね。では近くに見えた電気の壁を壊すべく、色を変えていきましょうか。ではその間に軽い自己紹介タイム。タイム。好きなピクミン3のボスは、盾ごと蜂スズメ。蜂のように子分が欲しい霊夢です。お前はどちらかというと子分側だろ。子分が欲しいという発言で小物感が増していますよね。僕も蜂のように空を飛びたいなぁ。次。好きなピクミン3のボスは、沼嵐。あの巨体のインパクトが忘れられないマリサだぜ。確かにあの敵さんはサイズが段違いだったわねー。まさか水晶を壊して本体が出てくるとは思いませんでしたよね。ほんと下のようなものを出してぐるぐるさせている様には驚かされましたよ。次。好きなピクミン3のボスは、アメニュードウ。ミステリアスでかっこいいよねとヨウムです。かなり謎大きい生命体ですよね。いつか敵さんの考えとかがわかる装置できたりしませんかね。今後のホコタテ製の技術力に期待だな。次。好きなピクミン3のボスは、鎧もムカデ。僕が活躍できるよといわピクミンです。この敵さんはピクミン3における最初のボスね。硬い装甲をいわピクミンで壊しながら戦うんだよな。というわけでみんなの好きなピクミン3のボスを、ぜひぜひコメントで教えてね。そんなこんなで電気壁が壊れましたよ。奥には橋のかけらと赤ピクミン。橋が完成すれば先に進めるようになるわね。それはさておき私たちって今どこにいますの？さっき倒した雲の敵さんが近海へと変わっていったから。多分ここはアメニュードウの住む悲しき獣の塔なんじゃ。え？あのオリマーさんを運びながら追いかけっこしたの？それはもうめちゃくちゃ危ないじゃないですか。でも今回は追いかけてくる敵さんはいないみたいだから、時間だけ気をつけていれば問題ないんじゃないかな。何にせよ橋の奥からも気を引き締めていかないとだな。というわけで橋の完成ですね。オニオンはここまで、来れなかったか。ピクミンを大事にしないと。というわけでこのエリア、マジでどこにもオニオンがないみたいです。つまりはピクミンが増やせないってわけだな。それは死活問題ですよ。ピクミンサイドが言うと説得力が段違いですね。ただ見てわかる通り敵さんも倒すと金色になって、消えてなくなっちゃうんで、オニオンがあってもなくてもあんまり変わらないですね。じゃあ死活問題じゃないですね。切り替えが早いこと。まあ何にせよピクミンを大事にしていきましょうねってことだな。ありがたいことにピクミンもちょこちょこ埋まっていたりするから、引っこ抜きながらゴールを目指しましょうね。というわけでガラス壁の奥の爆弾岩を回収。そしてその後にすかさず。爆撃。強い、軽い、無用。安い早いうまいみたく言わないで。
ちなみにうまい安い早いは吉野家の宣伝文句だそうなん。牛丼ってやつですね。わわわ、クマさんがこっちに近づいてきていますよ。クマはクマでもクマチャッピーだな。とりあえず奥に逃げ切りましょうね。さっきまでのルイ視点とは違い、こっちは折り回し点だな。この紙袋を押すことでルイ君と合流できますよ。マップを見るとやっぱりややこしいもんね。アルフ君たちが最後に探索したエリアなだけありますね。で、合流したらなんかあるのか？いや、合流したご報告だけですよ。いや、それだけかよ。さてこちらは通り道にいたクマチャッピーです。爆弾岩で倒してしまいましょう。多分これが一番犠牲が出ないと思います。なお外す模様。あれ待って待って待って。パーツを運んでいるピクミンさんたちが突入していっちゃった。逃げ切っているといいけど。ちょっとルイさんに見てきてもらいましょう。ダメでした。ちょっとばかり判断が遅かったようだな。一回逃げて落ち着きましょう。さっきの間に電気壁を壊すのをお願いしたんだけど。ちょっと待って待って待って待て。壁を壊した直後に食べられてしまうとは。許せねえ。絶対にあだを取ってやる。憎しみは憎しみしか生まない定期。というわけで逆襲タイム。奥にもう一体別のチャッピーがいるので倒しましょうね。というわけで倒しましたよっていうことで。じゃあ先ほどのパーツを回収していきましょうね。なんかすごいめんどくさい場所に置いていたような。そう思っていた時期が私にもありました。奇跡的に逆側からも届く位置にパーツがありますね。クマチャッピーに攻撃されないことを願って運んじゃいましょう。よしセーフ。一手を阻む岩壁は壊しておいたんだぜ。じゃああとは目的地までパーツを運ぶだけかしら。ルイ君もあとちょっとって言っていますね。あれ、あの敵さんにはピクミンの出番なんじゃ。今パーツ運んでいるからちょっと待って。合流しましたし撃ち落としますわよ。岩ピクミンの数は少ないけど岩出しか大使やられることはないはずだから。倒した後の映像がこちらです。僕の活躍がカットされてしまうなんて。あとはあの壁さえ壊せばゴールは目の前ね。もちろん何事もなく壁を壊せてそのままゴール前待機といきますかね。なんとか本日も乗り越えましたね。ここまで来る道中にピクミンが埋まっていなかったら回収は愚か、脱出も厳しかったかもな。何はともあれミッションコンプリートです。というわけで本日はここまでですね。回収はできたけど時間と犠牲の評価が良くないから金メダルが贈呈されましたね。じゃあ最後に業務日報を見て終わりましょうかね。今回もパーツを無事に回収することができたが、近くのエリアに新たに複数の反応を発見した。それらの反応は移動を繰り返しているようで、原生生物が獲物と間違えて残りのパーツを飲み込んでいると考えて間違いないだろう。道理でなかなか見つからなかったわけだ。なんとか全てを回収しなくては。というわけで本日はここまでです。ここまでのご視聴ありがとうございました。